皆さんこんにちは、あやはやチャンネルのあやです。チャンネル登録よろしくお願いします。今日はポケクエストをしたいと思います。はい、起動音と重なりました。はいはい、ポケモンクエストをタブレットの方でできるようになって早1ヶ月経ちます。はい。で、毎日コツコツとやってきてるんですけども、今どんな状況かなっていうのをちょっとお見せしたいと思います。はい。今マップはどの辺まで来てるの？いろいろね、ぐるぐる回って、敵の総レベルがなるべく低いところから回るようにしてるんだよね。はい。で、今はどこ？でもこことこことここと7、8、9、10のとこで止まってるんだよね。うん。ちなみにママは9のとこで止まってます。じゃあここ、そうそう、なんか、ね、敵からの、なんて言うんだろう、逃げる、ほら、コールとかそういう技で動けなくなって、なかなか進めなくなって困ってます。はい。で、あやもちょっと行きづらくなってるんだよね。うん。で、最近ハマり始めたのがポケモンを進化。はい。で、今育ててるのは誰ですか？御三家です。リザード、カメール、不思議草。はい。それを最終進化まで持ってこうとして頑張ってます。はい。まだママも持ってないの持ってるんだよね。うん。ちなみにママは今白竜を海竜にしようと頑張ってます。もうちょっとなんだよね。ほんと、あともうちょっとなんだけどね。てか、趣旨が違うんだけどね。確かに確かに。冒険進めてくださいっていうね。置いて置いてって。で、なかなか、なんか、ボーナスタイプとかって言うんだけど、連れてっても勝てなかったりして、進められないんだよね。もし進めるコツがあったら教えてください。はい、じゃあどっか、とりあえず冒険行ってみましょうか。はい。OK。6100のとこ行きます。ちなみにあやさんは自動と手動どっちでやってるの？手動。いや、それは楽しみな方がいいでしょ。なるほど。ママは家事をしながらなので自動でやってます。手動でしょ。あ、ここ止まっちゃった。よし。自動っていう手が使えるから片手までできるんだよね。やばい、誰かピヨピヨパンチ食らったかも。で、このゲームのいいところってほぼ無課金でできるよね。うん、ほぼだけど。ほぼね。得点をつけようと思うとやっぱり課金の方がいいんだけど、毎日ログインするともらえるんだよね、チケットとかもね。うん。で、キャラポケモンを増やす枠とかカードを増やす枠っていうのがもらえたりするので、ゆっくり長く遊ぶことができます。はい。よし。やばい、不思議なのたくさん。あさんは今出てないキャラクターで何か欲しいキャラクターいるの？もちろんいるよ。メタモンとか。ほうほう。レア系の。あ、伝説ポケモン。レア系のアイテムが揃わないとお鍋作れないんだよね。うん。よし、行きます。光線先に来たとこ。モルフォ久しぶり。ああ、蝶々か。モルフォンね。操作もすごい簡単なんだよね。うん。命令ボタン押すだけ。うん。左右に動いたりしないし。よし、追い詰めた。あ、
通した。はい、お疲れ様です。さあ何をもらえたでしょうか。おー、なるほど。ちょっとしょっぱいね。はい。さあ、じゃあ今の時点であやさんどんなポケモンを手に入れてるんですか。はい、さあ進化を優先させた結果、ユンゲラー、ヤドラン。あー、そこら辺は終わったんだ。うん、もうこの子ね、あと1レベルでね、風鈴になるよ。へー、38だね。あとで確かエスパー系が有利になるダンジョンがあったと思うから、ラッキー、育てないとね。これ今日特訓で進化させて新鮮な子。さりげなくあのギャラドスがいるんだけど。あ、この子ね。うん、この子跳ねるまだ覚えてる。それ役に立つんでしょうか。まあ変えなきゃなって思ってハイドロポンプ覚えさせたい。あー、なるほど。覚えるの。覚えるんじゃない。そこら辺もちょっと謎なんだよね。うん、これあ、バタフリー最後まで行ったんだね。うん、じゃあ次のページ行きます。あれ、ピカチュウいるけどピカチュウは進化させない派。いや、進化させたいんだけどレベルが超足りない。あー、じゃあ育て仕様ではやるんだね。うん、うん、そのブーバーが嫌いなんだけど。なんで。なんか寝不足の顔みたいな。この四角い形っていうのがまた可愛いよね。うん、うん、さあこの御三家が育ったら次何育てるの。プリンでしょ、サンドでしょ。あれ、ダンジョン進めないの。あー、この子も育てなきゃいけない。あとこの子でしょ、あとこの子でしょ。あー、たまたまはなしにしたいんだね。ソラミーブなったっけ。あとこの子もでしょ。うん、あとこの子もでしょ、まあ、全部はい、もう場所に戻ってください。うん、まあ1日このバッテリーやったっけ。モビーバッテリーが1回っていうか、フルで55しか充電されフルで、あの8の人だっている。あ、それは課金しといてる。課金、うん、あの通常は5なんだよね。うん、だから5やったらまたしばらくできなくなって、で30分ごとに1回復だったかな。はい、なのであやさん大体1日にそれが2回ぐらいかなを繰り返して今遊んでおります。はいね、これ1問とか絶対できへんよ。やろうと思ったらできる。大体いや、そのメンバーできるかどうかは別として、だってお鍋進むから無駄ではない。うん、負けてもね、お鍋は熟成されていくので。熟成。はい、あと何個で熟成なの、その鍋。4だったから今1回でしょ、あと3回あとやって、お鍋の中身で呼んだポケモンが誰かっていうのを見てからこの動画締めましょう。はい、ここにやろう。はい、イワークのチームで臨むそうです。はい、なんでそんなにイワークおんの。あのね、なんかね、地面タイプのね料理作ってたら勝手に来たの。なんでもいいからつけよう。何でもいいから付き合うが一番弱いんじゃないの。原因やった。あ、かかった。あれ、今分かるから、どれか分からない。誰に何をつけたか分からないという状況に、あの御三家から借りてくるといいよ。借りてくる、付け替えで借りない分は。これボーナスタイプ3050だから、これやろう。びっくりした。ロードし、いじめられたね。わからかな。ママもイワークよく使ってるんだけど、なんだっけ、岩落としだったっけ。めっちゃ強いよね。うん、もうできよ、これ。あ、僕
やばい。猫の仲間呼ばれるとかある？結構仲間呼ばれる。ずるいよ。まあそれもゲームのうちだからね。あとボス。ボス誰だったっけ、ここの。ペロリと。やばい。手下がやばすぎる。まあ手下倒さなくていいか。手下倒さなくていいよ。よしよし。にらめつけた。問題があるとすればさ、この敵に当ててほしいんだけどって思うんだけど、向いてくれないんだよね。うん。多分一番近くの敵にヘイトが集まるから。よし。砂嵐。どの岩か分かってんの？分かってるよ。だからこの緑色と青色と。これ戦い中に負けた子にもちゃんと経験値入るんだよね。うん。だから弱い子連れてくとチーム平均が高いと結構楽なんだよね、レベル上げが。お、19になった。はい。あと2回。やばい、どうしよう。イワンクしかレベル上がらへん。なんかイワンク進化しないもん。そこの中盤あたりはイワークとかサイドンとかあそこら辺が扱いやすいよって聞いたことがあって、ママもイワーク使ってたんだけどちょっと限界が見えてきたね。サンドサンドにハメや。ちなみにママのポケモン構成は今イワーク、ポリゴン、白竜です。やっぱり330。うわー強いなるんだけどな、交換できない。あれお鍋作るとさ必ず出てくるポケモンいるよね。ママのところだとさ、あのカニが出てくるんだけど。私はそんな被ってない。いいな、人影欲しいなと思ってたらカニしか出ないからもう諦めた。あで岩系を作るとなぜか岩くしか出てこないっていう。あ、やった。今打ったの。やばい、3000に落ちた。オーラオーブル結構使える。あ、向こう。おいいね。あーサンド結構増えてる。おーナイス。あちょっと引き返せ。
何やってんの。引き返せ。でまた。めっちゃレベルアップしてるじゃん。3度あ、うん、弱い子連れてたからね。そう、はい、じゃあ残り1周は一番強いメンバーで今まで行ってないところ行きましょう。は？はい、ゴー。まあまあマジで、うん、挑戦時の面白くないじゃん。一番強いメンバー知らへん。遠隔するの。はい、今力はどうなりましたか。6296。行ったことのない岩毛ゆりのところとか地面。ここ行けばねん絶対。行きましょう。負けたら負けたらで仕方がないので。なんか歩き方嫌なんだけど。え、ちょくな。ちょっと誰か応援部隊行ってよ。よし、今4分の1クリアしました。やばいやばい、ああちょっと、よくも、よくも、私の最短部隊を、あれサイドンじゃなくて岩奥じゃないの。起きた、サイドン。サイドン取れ。何今の、キス。あ、ピヨピヨパンチ。それでピヨピヨパンチあったな。ちょっと、ちょっと。え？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 ちょっと待って、やばくない？こんな一匹のために苦戦したわ。結構 HP 削れてます。ピヨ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 戦闘出るな。次4分の3目に突入してます。弱くが力づくでいく。あ、よかった。ラストかな。え、これピクシー？マジ？眠らせてくる。ああ！ちょっと待ってよ。ああ！早速眠らせてきました。あの余韻だ。眠らせてくるし、復活タイムに入ったし。あ！まだまし。よし、いいね。よし、あとボスだけ。
しきれ。わあ。惜しきれ。おっと、なんかモンスターボールに戻る音が聞こえました。うん、ああ。あと一匹だけでしょうか。死にたくないよ。うん、ごめんごめん。はい。負けました。はい。お疲れ様です。ねえ。はいはい。まだまだですね。やっぱ強い。はい、強いです。はい、じゃあ。お鍋の方熟したと思うので見てください。さあ、狙うは誰ですか。図鑑登録してないやつだったら誰でもいい。はい、じゃあお願いします。はい、せーの。おかゆだ。毒。名前呼んで。カクコロヘドロシルコ。ドガスが出てくるの。まずかさ。まあ、ドガス持ってないからいいんだけど。はい、じゃあお願いします。さあ、誰が来い来い。ベトベト当ててくるな。決まってる。はい、ズバットが今回来てくれました。超音波。はい、あれ、ズバットって毒吸血で。まだまだやり込みは足りないと思いますが、もしよかったらもっと冒険が楽しくなるアドバイスをよろしくお願いします。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。次の動画も見てね。バイバーイ。最後まで見てくれてありがとうございました。ありがとうございました。ママこの動画が良かったらチャンネル登録、グッドボタンぜひぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。でもいけません。他の動画もいっぱいあるので見てね。見てね。アイディアが欲しい。早く。あんご